鈴鹿市の山中メガネ店です。暗くなってもしばらくの間、光るメガネケースがございます。カバンの奥に入っているときや暗い場所で見つけやすいケースです。ぜひ一度ご覧になってみてください。新型コロナウイルス感染もかなり少なくなってきましたが、病院関係や学校関係の皆様、本当にありがとうございます。